それ関係ねえ。からな足になって何のためのそう買っちゃってそれもくるくるって丸めてポケット出しちゃって、横ポケットです。いっぱいポケットあるんだからそしたらそれはそういうのさいや嘘くせえな。なんか多分普通にこうやってからこうゆっくりやった方がなんかポーンとかっていうまびあれじゃないじゃない。男性がテントを設営する女性をビデオに映している。そこにはよくある家族の休日が
映し出されている。しかし撮影者のカッチさんはその後いにしれぬ恐怖を感じたという。なぜならばこの女性の撮る異様な撮影風景を見てしまったからだ。順調に設営していく女性だが、この後不可解な行動を見せ始める。お分かりいただけただろうか。画面の女性に注目していただきたい。ポールにフックをかけていくのだが、フックの感覚が異様に近いのが確認できる。不気味に吊り下げられた何か。そして女性の笑い声。この世のものではない何かがこの女性に取り付き、あのような設営をさせたとでも言うのだろうか。女性もまた説明書を読んだにもかかわらず、なぜあのようなことになったかは覚えていないという。いや、そしたらほら。よし。あんたやべ。
届かないけど。